今日はステーキを焼いてみたいと思います。ステーキのタレを玉ねぎとポン酢で作っています。では玉ねぎをすります。すり終わりました。玉ねぎをフライパンで炒めていきます。もうちょっとあれだから。よく炒めた方が苦みがあまりなくなり美味しいです。10分から15分ぐらい焦げないように炒めます。はい、 OK です。炒めたらここでポン酢を入れます。ポン酢はいつも大体なんですけど、もうちょいかな。OK。見せて。大体こんな色ですね。でも玉ねぎの色がなくなるかなぐらいの感じにしてます。多分 100g ぐらい入れたと思いますね。100g 以上じゃね？少し炒めます。それでは待望のステーキを焼いていきます。はい、すごい油ですね。牛脂を置き、油をなじませます。OK じゃない？お肉を置きます。おお、きれいきれいきれい。
もうちょっとやる。もうちょっと。もうちょっと。天国。焼いてるだけで天国。食べたかった。食べたかった。食べたかった、ずっと。すごいな、油、やっぱり。抜群だね、色。で、では、美味しそうに焼けたので、食べます。切ります。では、切りたいと思います。柔らか。どう焼けてる、ちゃんと。おお、いい感じ、いい感じ。もう一回切ってみ。ちょっと見せてね、切り口。柔らか。じゃあどうぞ。いただきます。美味しいです。なんでつけないの？なんでタレつけないの？次はタレをつけて食べたいと思います。美味しいです。サムネように。ちょっと回してね。あ、見てまたのした。